今回はトリミングをします。どうもカプラです。癖のある60センチハイタイプ水槽で水陸彩る水草レイアウトを計画して完成させたんですが、その後10ヶ月維持した結果、ハイグロフィラピナティフィダに侵食されたモリモリと育つ、水槽に進化しました。今日はね、このピナティフィダをきれいにして、でトリミングして、もう一度ねちょっとこの水槽を整え直そうと思いますので、ぜひね、皆さんと一緒に見ながらやっていきたいと思います。さて、60センチハイタイプ水槽のレイアウトです。流木をベースに組んだこのレイアウトなんですが、一応水上用に、ハイグロフィナピナティフィダやルドビジアのスーパーレッド、ブセとかね、アヌビアスとか、シンゴニウムとか、まあ、ここにはちょっと見えないんですけど、ヤマザキカズラとかが生えてます。この辺りの水草をちょっとトリミングしてね、綺麗にして整理して、今一度このレイアウトの全体像をね、どんな全体像なのかっていうのをね、しっかり見えるように綺麗に整えていきたいなというふうに思ってます。で、かなりね10ヶ月維持したということで、ハイグロフィラピナティフィダがやっぱりものすごい成長していて、現在は紫色の小さい花を咲かせてます。この花がまあまあ綺麗でしてね、ちょっと切るのがもったいないなっていう風な気にもなってます。はい、まあ、ですがね、今日はちょっとトリミングをして、でもう今一度ね綺麗に整えてやっていこうかなと思います。ではね、早速、トリミングしていきましょう。まずはね、やっぱりこのハイグロフィナピナティフィダ、これをまずカットしていきましょう。ものすごい量なんでね、バッサリと切っていますよ。見てください、これこの大きさですよ、はい、ピナティフィダの水上用、とんでもない、大きさで育ってます。で、切った後の根っこ、ここをね見るとものすごい太いんですよね。茎ですね、茎の太さが半端ないんですよ。ハサミが通らないぐらい、バチッと、バチッと音がするぐらい、切るのにね力がいるぐらい、しっかりと茎が成長してます。で、結局、ほとんどのハイグロフィラピナティフィダをカットして、8リットル、いや違うな、10リットルのバケツにこんもりと漏れるぐらい、トリミングをしました。こんだけ切るとね、さすがにやっぱり全体像が見えてきましたね。ここに植わってる水草、本来はこんな水草が植わってますっていうのがしっかり見えるようになってきました。今ね見えてますのが、チャームで買った苔玉3種観葉植物バージョンということで、水苔で覆われた苔玉っていうのを植えてます。一応シンゴニウムと、あとこれね、ちょっと名前が難しいんですよね。なかなかこの名前が覚えられなくて、ですね、ペディランサスナナスっていう草ですね。それが苔玉として、ここにボンボンと2つ、置かれてます。それとあと後ろにね、後ろの方に、ガジュマルの木が植わってますというような感じですね。この一番後ろに生えてるでかい草、これは山崎カズラです。これもかなり成長しましたね。山崎カズラ、もう天井、この水槽台の上、天井まで伸びきってしまったぐらい、ものすごい伸びてます。この山崎カズラもかなり成長しましたね。この水草の特徴は水をきれいにすると。で、成長もすごい早いので、とてもね、この水槽の水質管理というか、汚れた溝もね綺麗にしてくれたっていう、まあおかげ、この山崎カズラのおかげでもあるかなというようなところなんですけど、まあ今回切っちゃいます。山崎カズラバツバツ切ってきます。これかなり切りましたね。大きい葉、上の方についてる葉は全部すべて切りました。はい、ここから整えて、植え直していきます。まずはね、水中の方で、ちょっと遊んでたね、ボルビティス。ボルビティスをまあ回収したと。ボルビティスを回収。それと、あと、アヌビアスですね。アヌビアスと一緒に、活着させてたブセファランドラ。これを回収していきます。ブセファランドラは ADA のモスコットンで活着させてたんですけど、
どうもちょっと活着が悪くて、モスコットンがね、水中に入れてから1ヶ月ぐらいで切れちゃったんですよ。で、まあ切っちゃったっていうのは、あのシュリンプね、アルジナミシュリンプとかヤマトヌマエビとか、あいつらが ADA のモスコットンを食べちゃって、活着する前に切れちゃいました、糸が。それで結局ブセファランドラが水上に浮いちゃうっていうね、そういうようなことがあって、なんかいまいち活着がうまくいかなかったんで、今回はね、普通の木綿の糸でもう一度巻き直していこうよということで、大きな流木を1本取り出しました。ここにはアヌビアスナナプチとかがもともと活着されてるんですけど、ここにねプラスして、普通の木綿の糸でブセファランダラをもう一度今一度巻き直してますということで、こんな感じで巻き直しました。かなり、流木なんですけど、流木の全体像が見えないぐらい陰性水草を巻きつけた、まさに陰性水草棒ですね。陰性水草の棒を完成させました。これをもう一度水槽の中に戻していきます。それとまあ仕上げにね、水上用の方で、ルドビジアのスーパーレッドをあしらえていきます。それと山崎カズラなんですけど、山崎カズラの方はトリミングしたものを茎からバスって切ったものをもう一度ね、ちょっと水中に入れ直してます。これこっから根が生えるのかどうなのか、枯れていくのか、この辺ちょっと実験していこうかなと思うんですけど、まあ、差し替えじゃないですけど、普通にあの水中に切ったところをぶち込んだだけですね。これどうなるのかちょっと見ていこうかなと思ってます。根っこが生えて山崎カズラとしてもう一度機能するのか、それとも枯れてしまうのかね、そのあたりちょっと気になったんでやってみようかなと思ってます。トリミングしたピラミティフィラは外の水上葉を入れてる水槽というか、まあ水だまりというのがあるんで、そこにぶち込んでおきました。これも枯れちゃうかもしれないですけどね、とりあえずぶち込みました。はい、まあ、どうなるかは分かんないですけど、最後にね、フランサスフルイタンス、大量のフランサスフルイタンス他の水槽から引っ張ってきて、それをね、入れて終了です。なんとなく水が濁ってるんですけど、まあこれも大丈夫ですよ。あの数日経てばまた綺麗になるんでね。こんな感じで、仕上げました。じゃあまたちょっと数日後の動画をお見せします。こちらが数日後ですね。かなり綺麗な水、透明度が増しましたね。やっぱりメンテナンス直後のね、濁りは、しっかりと取れました。約1日で、濁りは取れましたね。でフランサスフルイタンスもしっかり、まあ今回は水上にね、たっぷりと浮かべてます。はい。で光の設定もね、そんなに、強さは変えてません。カイグロフィラピナティフィダが生い茂ってた水槽は一面ね、かなりすっきりして、で水槽のね、下の底の方まで、しっかりと光が届くようになりましたね。これで陰性水草とか、まあちょっとね、下の方に植わってる水草たちが成長してくれるんじゃないかなとちょっと期待してます。あまりにもちょっと今回はピナティフィダが伸びすぎたと。でピナティフィダのおかげでね、ほとんど日陰の真っ暗水槽になってたんですよ。それが今回は割とちゃんとね、光が届くような水槽になったんで、まあ今回トリミングしてよかったなというのがありますね。でボルビティスもかなり黒かったです。黒いというか、葉っぱの色が濃い状態だったんですよね。光が当てる、強さが弱すぎたり、あと、CO2 の添加がね、してなかったりすると、ボルビティスって、葉っぱが濃くなるらしいんですよ。薄い綺麗な葉っぱを作るには、まあまあ光を当てて、で、CO2 もしっかり焚いて、ってやると、ちょっと綺麗なね、透明感のある葉っぱになりやすいというようなことで、まあ、今回ね、
モルビティス10ヶ月維持しましたけど、枯れることはなかったんですけど、特に大きくなって成長するっていうこともなかったんで、さすがにちょっと光を当てなさすぎたなっていうのを今回思いました。モルビティスの陰性水草とはいえ、やはり多少はね、光を当てないと育っていかないのかなっていう風なのをちょっと実感しましたね。で、このピナティフィダの森をね、トリミングして、しっかりとね整えたんで、まあ、これでねまたこのままね放置してこのまま放置してまたちょっとこの水槽様子見ていこうかなと思います。この今後の様子気になる方はね、ぜひチャンネル登録してまた見てください。それでは、また別の動画でお会いしましょう。バイバイ。またね。最後までご視聴ありがとうございました。